クレア、目を開けてくれ。クレア、起きろ。クレア。バディ、モイラはどうしたんだ。一緒じゃなかったのか。バディ、ごめんなさい。私のせいよ、モイラ。守ろうとしたんだけどダメだった。そんな、モイラ、なぜこんなことに。モイラ、ナタリア、大丈夫か。おい、何があった。ナタリア、アレックスはどうした。どっかへ行っちゃった。ああそうか、よく無事だったな。とにかくアレックスを追わなければ。バリー、大丈夫。ああ、ちょっと目が回っただけだ。それより奴はどこへ行った。多分この山の向こう。そうか、じゃあまず崖の上に戻らないとな。大きな水門。水の流れを制御しているようだな。
向こうに何かあるよ。あの建物から上に行けそうだな。よし、あそこに向かうぞ。そこに何かいる。気をつけて。まだ見つかってないよ。you
何かいる。気をつけて。近くにいる。まだ見つかってないよ。
すごく大きな機械。ゴミ処理用に使われてるクレーンだ。この先は道がない。クレーンを登るしかないな。落ちたら大変だね。
処理用に使われてるクレーンだ。ゴミ処理用に使われてるクレーンだ。
Thank you.
ミ処理用に使われてるクレーンだ。通れんこともなさそうだな。今にも崩れそうだが。
く高い。気をつけろよ、ナタリア。すごく高い。気をつけろよ、ナタリア。ナタリア、もう少しだ。頑張れるか？うん、頑張る。Thank you.
ここは鉱山の入り口か。バリー、この下にある施設、あの人はそこにいると思う。何か思い出したのか。この景色、見たことがあるような気がするの。初めて来たはずなのに。ああ、まだ記憶が不完全だから混乱してるんだろう。無理するな。半年間必死に探し回ったんだ。わずかな手がかりだとしても無駄にはしない。
よし、降りるぞ。守る。